そうですので旗は振ってください。よかったらどうぞ。あ、ごめんなさい、本日は船はユークレクルーズにご乗船いただきまして誠にありがとうございます。これから本船左側にございます金管の造船所、そしてそちらで作られて引き渡し前着岸階になっております。貨物船の前へ通りまして、その向こうにございます海上自衛隊呉基地の方に参ります。長時間約30分の短い旅ではございますけれども、楽しんで帰っていただければと思います。途中急に船が揺れたりすることもございますので、くれぐれも気をつけていただけますようお願いいたします。特にお子様は危険ですので、船から身を乗り出したり飛んだり跳ねたりしないように気をつけていただきたいと思います。それから本日満席となっております。非常に船の2階の方が重たくなっておりますので、右と左それぞれあまり寄らないようにしてください。そのまま船が傾いて皆さんそのまま海の上で落ちてドッポンになりたくなかったら、バランスとって左右にうまく座ってくださいますようお願いいたします。皆様がおられますこの船は戦前世界最大最強と言われました戦艦窓を作ったことで有名になりました戦艦窓を作った場所は左前建屋に JMU 大和と書かれた建屋の場所、あちらの建屋の場所で戦艦窓は建造されました。長い建屋の一番山側に近いところ、少し高いところは大屋根と呼ばれております場所で、大屋根は大和を作りました当時の構造物で、当時の鉄骨建材などを使用して現在でも上のウィン組み立て構造として使用されております。あちらの建屋の場所で戦艦窓は昭和12年11月8日ドックの中で起工式を行いました。建造開始した時戦艦窓まだ第1号艦とだけ呼ばれておりました大和、ドックの中で工程を進めてまいりまして、昭和15年8月8日ドックの中で船体部分が完成しましたら、ドックの中に海の水を入れて浸水式を行いました。その時初めて1号艦から戦艦大和と名付けられました。その後ドックの扉を開きまして、当時はこの大きな貨物船のさらに向こうにございました仕上げ段階用の桟橋の方に停泊させ、仕上げ段階の工程を進めてまいりまして、昭和16年12月16日大和完成して日本海軍に編入されました。左側奥 JMU 大和のふるさとと書かれたあちらの場所が戦艦窓を作りました旧海軍呉工廠第4建造ドックです。今ではドックは埋め立てられておりますが、今でも船の部品組み立て工場を部品置き場として使用されております。左側の方には現在の民間の造船所の仕上げ段階用の桟橋ございます。桟橋は桟底向こう側黒い船体、排水量12万トン大和よりはるかに巨大なコンテナ船が停泊しております。このコンテナ船船の長さは364メートルございます。大和の長さは263メートルでしたから、こちらのコンテナ船の方が大和よりも100メートル以上長い大きな船ということになります。このコンテナ船船の横に LYK ラインと書かれております通り、日本郵船という会社が連続発注いたしました大型高速コンテナ貨物船の一隻、船の名前は船の前のところに NYK ホールと書かれております。この NYK ホールは約一月前に船の左後ろ、こちらがドックになっておりまして、ドックの中で大和と同じく海の水を入れて浸水式を行いました。その後ドックの扉を開いてタグボートの力を借りてこの桟橋に停泊させました。その後船の前半分についております白い構造物はブリッジ、船の操縦を行います構造物、こちらの構造物は陸上の構造物で作られており、クレーン船でこちらまで運んできてこのまま所定の位置に固定しました。現在この NYK オールは試運転に出る前の最後の仕上げ段階に入っております。コンテナ船の前へ通り過ぎてまいりますと、左前奥のところ海上自衛隊の呉基地がございます。各種艦艇停泊しております。呉基地左前ですけども、反対側右奥のところ、本日の太陽がすでに雲の向こうに隠れております。あの島、あちらの島が海軍教育で有名な江田島です。江田島港を降りて峠越えて反対側に参りますと、江田島湾が広がっており、そちらには海軍
旧兵学校がございます。現在でも同じ場所には海上自衛隊の幹部候補生学校第一巡回学校などが設置されており、現在でも海軍教育で有名なのが右翼の江田島となっております。左側の方はまだ民間の造船所、ドックの中でコンテナ船の船体建造中です。左前の方の台船の上に積まれておりますのは、これから使用いたします新しいコンテナ船のブロック状の部品が積まれております。その向こうに各種艦艇が停泊しております。現在海上自衛隊には150隻の艦艇がおりますが、そのうちの40隻がこの呉の配属です。呉基地の特色の一つは潜水艦隊17隻のうちの10隻この呉の配属で、同じく練習用潜水艦もこの呉の配属となっておりますので、海上自衛隊の基地の中で一番潜水艦の配備数が多いのがこの呉基地の特色の一つになっています。停泊しております自衛艦の船の後ろの旗竿には16条曲につき、船の前の旗竿には日の丸が掲揚されております。これからこの2つの旗は日没時を迎えますと、タッパ風君が代を演奏しながら効果格納されてまいります。その光景、そしてラッパ風君が代はこの後皆様の方で聞いていただき、また見ていただくこととなっております。16条曲につき旧軍艦機です。昭和29年に海上自衛隊設立した時に自衛艦認識用の旗のデザインとして制定され、船の後ろもしくはマストに掲揚されています。手前側の桟橋には3隻の自衛艦停泊しています。陸地に近いところに停泊していますのは大隅型輸送艦3番艦国崎、手前側2隻瀬戸行き島行き、初位型の護衛艦ベテランの護衛艦ですが、現在練習艦任務についております。桟橋挟んで反対側の2隻の護衛艦、陸地に近い方は護衛艦アブクマ、手前側の海切りも護衛艦、このアブクマと海切り呉の第12護衛隊を編成しております護衛艦2隻です。もう一本向こう側にひときわ大きな自衛艦停泊しております。手前側に停泊しております最新最大のヘリコプター搭載護衛艦の加賀、艦番号184番です。船の長さ248メートル、最大幅38メートルで、基準排水量は19500トン、乗組定員470名ですけども、現在、400名の隊員さんにて任務を遂行されています。400名乗組の隊員さんのうちの約1割、40名の隊員さんは女性の隊員さん乗り込まれて、各種任務を遂行されております。船の後ろ、台座上をそれぞれ近接防空兵器搭載しています。右後ろは20ミリ高性能機関砲シルス、 1.5km 以内の航空機、ミサイル、小型船舶から加賀を守ります。左後ろ、一見よく似た装置は最新鋭のシーラム対空ミサイル、 8km 以内の航空機、ミサイルに対してミサイルを発射して加賀を守ります。加賀と桟橋を挟んで反対側に停泊しております。さみだれ艦番号106番、加賀と同じく呉の第4護衛隊に編成されております。新しい形の護衛艦の一隻、上の長さは151メートルで、基準排水量4550トン、乗組定員は170名で任務を遂行しております。さみだれの船の一番後ろのネットを張っておりますところはヘリコプターの発着甲板です。一部斜めに仕上げられておりますところは護衛艦三菱長崎造船所で建造されましており、長崎の名所オランダ坂の名前とおりまして、ミニオランダ坂と呼ばれております構造となっております。その前のシャッターが開いております。大きな構造物の中はヘリコプターの格納庫になっております。格納庫の上、右後ろの白い長いドーム状の構造物、こちらは船の前にももう一個搭載しております。加賀の右後ろと同じ20ミリ高性能機関砲シルス、前後ろ2つ合わせて360度死角のない防御が可能となっております。さみだれご覧になっていただけます通り、滑らかな船体部分、そして上部構造物、平面構成となっております。
こういった作り方は相手のレーダー電波を相手の方向にできるだけ反射しにくくするステルス効果を取り入れた新しい護衛艦として建造されましたサミダレです。サミダレが搭載しております最大の破壊力のある兵器は煙突と煙突の間3本ずつ合計6本斜めのつながりハープーン対艦ミサイルが装備されています。最大射程 110km 命中率9割を超えるハイテク攻撃兵器を搭載しています。サミダレのマストの根元環境のところには白いドーム状の構造物こちらと向こう側に合計2つ搭載しております。スーパーバード衛星通信用アンテナを装備しています。環境構造物の前少し高くなったところの中新しい装備方法 VAS 垂直発射システムによって対潜水艦ロケット魚雷発射装置アスロック16発垂直に内蔵装備しています。桟橋屋さんで反対側最新最大ヘリコプター搭載護衛艦の加賀の特色はヘリコプターの甲板できるだけ広く取るため上部構造物すべて右側に寄せて配置しています。左側の奥のところが海上自衛隊呉基地潜水艦基地です。手前側の方には1隻反対側のところには3隻の潜水艦が停泊しております。潜水艦桟橋の一番沖に近いところに停泊しております潜水艦は船の後ろ舵が1枚だけ海の上に出ております潜水艦親潮型の潜水艦となります。船の長さ82m乗組定員は70名で任務を遂行しております。陸地に近い方の2隻と反対側のもう1隻この3隻は最新鋭総理型の潜水艦となります。船の長さ84m乗組定員は65名で任務を遂行しております。左側奥の岸壁も海上自衛隊専用の岸壁総動船という特殊な船の形を採用した音響測定艦ハリマ停泊しております。海の中数百キロメートル以内の海の音全てを収集して帰りその中から国籍不明の潜水艦の音だけ選び出してデータベース化するのがハリマの役目。できるだけゆっくりと長時間安定して海の上を行動するのに一番適した総動船という船の形を採用しております。本日はすでに太陽は島影の方に隠れております。海上自衛隊の日没時間は水平線の太陽が隠れた時間で計測しております。太陽が水平線に落ちた時に船の前の日の丸そして船の後ろの16条極日付自衛艦機軍隊ラッパのラッパする君がを演奏しながら2つの旗効果格納されてまいります。時間が近くなってまいりました。それぞれの旗のところには旗を効果格納いたします隊員さんこちらから少し前のところに今本日の指揮を司ります幹部の方が立たれます。この隊員さんと幹部の方は2つの方に敬意を表して制服着用されます。こちらから少し前のところにラッパ手が上官しておる場合はラッパ手が立ちます。他にも環境構造物の上に立つ場合もございます。さらにその前には船の大きさ構造そして人員構成によって人数変わりますが当日の当直の方の代表の方が作業服を着て整列されます。航空自衛隊の基地や陸上自衛隊の駐屯地などでは朝8時に日の丸は掲揚されます。夕方17時に日の丸は降下格納されます。海上自衛隊のみは周海軍の伝統にのっとって停泊しております自衛艦停泊しております場所の日没に合わせてラッパ吹き見返を演奏しながら降下格納してまいります。これから降下格納時にお聞きいただくラッパ吹き見返を皆様いつも聞かれております国家君がえと同じ曲ですけども軍隊ラッパにて演奏されます。軍隊ラッパの音階5つしかございません。唇と息の強弱によって5つの音を出します。いつもとは違った国家君がえを奏でられるのを聞いていただくこととなります。停泊しております支援艦艇そして潜水艦右前のサミダレ桟橋屋さんで反対側の巨大な加賀の上でもそれぞれ隊員さんが配置に就かれております。
サミダレのヘリコプターの発着甲板のところに隊員さんがそれぞれ集合して参られてます。向こうの桟橋に電白所にいます梅切も同じように隊員さんが配置されております。もうしばらくいたしますと国歌君が代をラッパフによって演奏されます。皆様静粛にお待ちになっていただけますようお願いいたします。肩を下ろされるまで隊員さん緊張されて手を振ったりすることほとんどできません。下ろされた後肩振って声援出していただくと隊員さんも声援を受けていろんなアクションを起こしていただく時がありますので、皆様肩を下ろされた後声援出していただけますと非常に助かります。始まる前に号令がかかりますから、号令かかったらラッパが聞こえてすぐ始まります。あと数分したら始まりますので、いろんなところで角度を調べておいてください。すべての船のところで16度確実機と日の丸が下ろされます。ラッパはラッパ氏が、降りますところはラッパの音、ラッパ氏降りませんところはカセットテープでスピーカーから流されます。大きな加賀などは煙突の前の環境のところにラッパ氏が立っている時もあります。ただいま降下格納終わりました。降下格納されました日の丸と16条曲実機は明朝朝市同じようにラッパ吹き身が応援をしながら今度は掲揚されてまいります。第4護衛隊の皆さんありがとうございました。頑張ってください。第4護衛隊の機関の加賀の皆さんもありがとうございました。ありがとうございます。停泊しております自衛艦日没上を迎えましたので、船の横の減速指示灯、そしてマストの上の赤い2つ航空警告灯が灯されております。右前の方に停泊しておりますアズクマと海切りの上でも降下格納式が終了しております。加賀の大きな甲板の上でも格納が終了しております。加賀の皆さんも頑張ってください。第12護衛隊の海切り、阿武隈の皆さんも頑張ってください。ありがとうございます。加賀の前には2隻の小型の自衛艦掃海艇愛島宮島が停泊しております。小型とはいえこちらも自衛艦、同じように16条極実機長日の丸を先ほど降下格納してまいりました。第12護衛隊の海切りの皆さんありがとうございます。護衛艦の海切りと桟橋を去って反対側に停泊しております。現在練習艦に無事着いております。瀬戸駅と島駅、こちらの方でも降下格納式を終了しております。この船には第一練習隊が所属しており、全ての練習艦が配置されております。その理由は左が多く、江田島に海上自衛隊の主な教育機関が全て集中して配置されており、そちらで訓練を終えた隊員さんは一番近くのこの船におります練習艦に乗って海の上で実際の訓練を行うため、
すべての練習艦がこの船の配属となっております。練習艦2隻のその前の大隅型輸送艦国崎、こちらの方が停泊しております場所までが海上自衛隊の呉基地となっております。右側奥クレーンが立っておりますところから第4建造ドック跡地の場所までが明治22年にクレーン設置されました旧海軍の造船部があった場所で、造船部は海軍工廠となり大和を作った場所となっております。現在では民間の造船所となりまして、大和よりも大きなコンテナ船を連続で建造しております。第4ドック、さらにその右前の方、2つの海上自衛隊専用の通信アンテナ、赤白のトラス状のものが立っているその向こう、小高い丘の上、木の向こうにレンガ造りの建物が立ち並んでおります。丘の上のレンガ造りの建物は昭和22年にクレーン設置されました旧海軍の鎮守の建物で、昭和明治22年に建造されました旧海軍の鎮守の建物で、昭和29年以降は海上自衛隊呉地方総監部の建物として現在も使用されております建物になっています。手前側の防波堤のすぐ向こう、灰色の少し丸いものが見えますが、防舷材と呼ばれる装備で、大型の加賀などが桟橋に停泊するときに桟橋とその間に挟んで船体と桟橋がぶつかり合って傷つかないようにするための装備です。使用するときはタグボートで桟橋の方に持ってまいります。この防波堤の向こうには海上自衛隊呉基地所属の各種支援船艇停泊しております。タグボート、ワイ用の記号ついておりましたら燃料の補給船、 YW は真水の補給船など各種支援船艇が停泊しております。こういった支援船艇がおりますおかげで、海上自衛隊の各種艦艇、次の任務に速やかに取り掛かることができるようになっております。それでは間もなく本船出発しました桟橋の方に戻ってまいります。到着しましたら改めて連絡させていただきますので、気をつけてお降りになっていただけますようお願いいたします。本日はクレワニュークレクルーズにご乗船いただきまして誠にありがとうございました。またのご乗船をお待ちいたしております。到着しても危ないのですぐに出口の方に発砲しないように気をつけてください。